ケスケさんのリスナーさんとかにご説明しなくて。ああ、これ今ね、西川口ベガニーっていうね、あのアナリストをやってもらってる方がいるんですけど、まあ、分かりやすい言葉かな。で、今なんかあの、ダルシム戦の何かを取ったんですよね、データを。あ、データっていうか、まあ、レポートですね。あの JP 戦ですね。あ、じゃちょっとそのレポートを見せて、はい、そう、なんか、あの、読書感想文って言ったらなんかあれかもしれないし、変なかもしれないですけど、はい、あれですよね、試合を見て、はい、思ったことが入ったってことですよね、はい、そちらってどこにあるんですか、その入ったやつ。あ、今共有送ったんですけど、ありがとうございます。まあ、ざっくりとして、もう本当時間かけてもあれなんで、はい、ざっくり作ったんですけれども、あれ、あ、ちょっと待ってください、よいしょ、こっちか。はい、ですね、JP の対策をですね、するにあたって、うん、まあ、あのこの前の、ちょっと流れをご説明すると、かけるさんとあのカスタムでやった試合で、やってましたね、2日やりましたね。そうですね、はい、で、まあ、体感は有利だっていうことだったんですけども、うん、まあ、要所要所でこう苦戦してしまった部分があったんで、うん、まあ、そこの部分をまず、まあ、調べようかなっていうのが前提でした。ありがとうございます。で、ただですね、1点だけあの申し訳ないのがですね、うん、あの今回のバージョンアップでリプレイが全部見れなくなっちゃったんですよ、マイバージョンは。はい、新しいのは見れるんですか？新しいのは見れるんですけど、うん、大体のプレイヤーみんなラシードなんですよね。ああ、なるほどなるほど。じゃあ、はい、まあまああんまり今データとっていうか情報としてはまあそうです。あの、なんでしまったみたいな。そうです。正確なフレームデータとかをちょっと拾うことができなかったっていうのが大前提としてあるんですけれども、一応 YouTube とかでこう探せば上がってるようなちゃんとした公式動画を見た上で、なりましたっていうところですね。リプレイ削除とかわざとやったんですかね。多分あの再生するにあたって前のバージョンの仕様とかを表現できなかったんじゃないですかね。技性能とか変わっちゃったりとかで、多分そういう部分だと思います。まあ、ちなみに僕今回の取り組みでリプレイ300本ぐらいありました、うん、全部削除しましたあのお気に入りとか入れてもなくなるってことですか？なくなります。入れないですね、再生負荷ですね、はい、っていうところです。了解です。じゃあちょっとで次のページ、あれ見れるかな。あ、はい。でやっぱりですね、何を参考にしようかなと思った時にこう、うん、同じダルシムをこう比較しようっていう話にこの前2人でなったじゃないですか、うん、で、まあ、上位ランキングどんなもんなのかなっていう風に。これって俺ダルシムだけの勝率ですか？そうです。だって、え、これ調べれるんですか？はい、68で、うん、はい、まあ、見ていただいて分かるような、実はあの2人で話し合った時に、うん、まあ、その 65% ぐらいの勝率がまあプロとしてはあったら理想的だよね、まあ、まあ 70% あったら最高だよねっていうところでこう話があったじゃないですか。そうっすね、まあ 70% は多分、はい、まあ、俺 65% も多分良くないと思ってますけどね、はい、はい、まあ、バトルハブとかランクマとかも入っちゃったりする勝率なんで正確性は落ちるんですけども、これを見ていただくと分かるんですけど、3位の方だけちょっと異常ですよね、数値。そうですね、まあ、ランクマしかやってないってことですよね、はい、ですね、この人はカスタムもやってる人なんですよ。あ、すごで、ちなみに1位から3位はほぼ、LP は1万1000ぐらいで一緒なんですよ、うん、で、ちなみに5位は、トリメスさんです。お、結構高い。そうなんですよ。で、ですね、この3位の方に着目しようと思ったんですよ。3位どれだ？はい。で、基本的に LP ランキングになると、まあ、アマの方か、プロ、セミプロみたいなカテゴリーに分かれるじゃないですか、うん、プレイヤーが。で、この方はプロです。お、はい。ミスター・クリムソンです。あ、ミスクリって LP1 位じゃないんですよね。そうなんですよ。あ、1位じゃない、海外です。はい。そうですね。1位が多分アメリカなんですよね。ちょっとよく分かんない方だったんですけど、はい、はい。で、やっぱりミスクリすげえんだなっていう思ったんですよ。で、じゃあ、はい。じゃあ、その、まあ、YouTube でミスクリの動画とか探せば分かるじゃないですか。うん、見つかるじゃないですか。うん、で、7月の9日にですね、海外で大会があったんですよ。うん、で、
それをちょっと参考に、してみました。ですね、参考試合は、決勝の方でロードベノムっていうプレイヤーネームまではちょっと分からないんですけど、ロードシリーズ、はい、でこれ JP です。でこれが海外大会の決勝で、うん、結論から言うとミスクリは負けたんですけども、うん、やっぱり行動パターンがフードさんとちょっと違うところもあったので、うん、ここに入れてみました。で、ですね、まず基本戦術なんですけれども、もう書いてあるようにライン上げ重視で、端は強ブラスト固め、あ、はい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 、で OD 技はもう使わずに基本ラッシュにゲージ利用することが多いです。生ラッシュ、キャンセルラッシュともに。あ、へえ、なるほど。はい、で、まず NG 行動、これ絶対やっちゃダメだよっていう行動なんですけど、うん、これはフードさんの前回の戦いで重複してたところで、うん、鏡の設置、あの JP の設置技ですね、うん、まあ、通称鏡っていう風に言ってますけど、うん、これ見て、フロートしながらテレポで移動したりしますよね、うん、あれ空投げされまくってたじゃないですか、うん、で、やっぱり JP のダルシム戦、この空投げめちゃくちゃ多いんですよ、テレポの時、うん、なんでやっぱり見てるんで基本良くないと、うん、あの旨味が全くないです、リスクしかないと、うん、っていうことになります。であと SA に JP の多段技なんですけれども、うん、テレポで避けれるんですけれども、ホーミング性能があるんで移動した後も追っかけてくるんですよ。はいはいはい、そうですね、はい、なんで、まあ、これをなんか慌ててやらないでねっていうのが、まあ、NG の行動になってます。でそれを踏まえた上で、まあ、ちょっとですね、まあ、バーって文字羅列で入れちゃったんでアニメーションとか入れてなくて申し訳ないんですけれども大丈夫です。基本ですね、ですね、こんな感じでカテゴリー分けして大体運用されてました。うん、フロートに。はい。で、通常技に関しては、まあ、台形とか、カウンターヒット確認して、ラッシュ引き中 P ブラストってこの前言ってたやつですね。うん、台形やってるんですね。はい。台形やってましたね。あと、強パンもやってたり、うん、まあ、中継とか、まあ、要は、上下、振り分けしながらフレームを意識しながら技振ってるっていう感じでした。で、対空に関してはやっぱ強パンヒットを弱ファイ、強パンヒットして前捨てで上げたり、距離によってはあのキャンセルラッシュにして、うん、まあコンボいけたらいいよねみたいな、そうですね。であと置き攻め、これがかなりもう強調されてて、もうこれが勝因じゃないかなってい う, もう核となる行動でした。基本ですね、やっぱり端で強ブラスト重ねになるように全部こう置き攻めコンボを作ってるっていう感じでした。あの中とか強持続で重ねると超有利ですからね。そうですね。で今日もちょっと軽く調べたら、まあ大体10から11フレのことが多くて、で、JP の SA3 以外 SA1 とかもこれで重ねで潰せちゃうんですよね。あ、そうですね。はい、なんでもうこれでひたすらやりまくると、あの JP がやっぱりパリーするようになるんですけど、うん、パリーすると大体、3段ヒットなんで 0.5 本回復できるんですよ、うん、なんで、ラッシュとかで使ったゲージを端攻めで回復するっていうやり方なんですよ、うんうん、なんで OD 技じゃなくてもうラインを上げるためにラッシュに全部割り振っちゃうっていう、うん、いう行動でした。なるほど。で、まあ、受けの時はやっぱり暴れは基本的にまあ弱パン暴れで、これもやっぱラッシュ、キャンセルラッシュか生ラッシュ、まあ、状況によってなんですけれども、まあ、同じようにブラストまで持ってって、なるべく端に追い込むような技セレクト、うん、入れ替えるってことですよね。あ、そうですね。で要所で SA1 とかを使うっていうような感じで、うん、まあ、そこはあのフードさんと重複してるんですけども、うん、もう明確なのはもう基本そんなに浮かずにもうべったり足をつきながらやったりするっていうところですね。で、あとはあの技の対策としてやってたのが、鏡の設置でテレポじゃなくて強パンですね、うん、でパニカンさせてたり、はいはいはい、うん、で、あとあのふがし、あの地上から下下のやつですね。でこれがフレームがこんな感じで、これ、まあ、読み合いになっちゃうんですけど、まあ、テレポの裏回りをすると勝てるんですよ。
あ、ジャンプしないでってことですよね。そうなんですよ、うん、これがなかったことですね、フーゾさんにとって。うん、で、まあ、あんまりかけるさんとかはもうやらないんですけど、弾、中段になる弾とか下段になる弾あるじゃないですか、うん、はい、でその後ふがしやるじゃないですか、うん、それは一応パリーテレポで一応五分だよっていう。ジャストパリーテレポさん、いや、ジャストじゃなくて大丈夫です。一回弾をパリーで受け止めるじゃないですか、うん、これパリーってガードも一緒じゃないですか。一緒なんですけど、ガードにすると削れちゃうじゃないですか、オーディーゲージ。ああ、そういうことか。はい、あ、了解、分かりました。はいはい、まあそんな感じで、うん、この要は他のキャラにはない JP に困らせられるの、このテレポの裏回りですね、はい、これが多分使い方によっては JP 困らせられると思います。まあ連打しにくくすることにより歩きが機能しやすくなるってことですよね。そうですね、はい。で、あと三強 P、うん、こう足と杖を一緒にこうやってくる技です。はいはいはい、うん、あれはまあそのまま派生をやるか、そのまま単発ヒットにするかっていう風になると思うんですけれども、うん、一応二強 P 確定ダルシムの10フレなので、まあ4フレ上乗せでゆとりある状態で、まあ可能なら攪拌するとそこから結構そうですね、あれはかけるよっていう、まあここが多分前回のフードさんとかけるさんのやってた時になかった行動かなっていう。あ、クリさんありがとうございます。ありがとうございます。クリさんありがとうございます。今クリさんありがとうございます。今アナリストの方にちょっとミスクリとのがやってるダルシム JP の試合をちょっと自分との違いみたいなのをちょっと聞いてる感じですね。で、一応主にこんな感じで、そんなに全部すごく細かく全部が違うっていうわけではないんですけれども、うん、要所要所の行動パターンはこんな感じで違ったよっていうぐらいですね。ってことはこれ、ミスクリは弾に対してハリーを使ってるってことですよね、はい、そうですね、パリーとあとはファイヤー、ジャックファイヤー操作するかどうかっていう感じですね。で、この前お話ししてたためファイヤー、うん、あれに関しては、OD の弾で全部やられちゃったり発生負けクリア的にダメなので、ヨアファイヤーそんな打てないんですよね。はい、ふがし打たれて一方ぐらいするんで、はい、はい、なんで基本はべったりつくか、まあ、ほんとたまに普通に前ジャンプしてる時ありますね。ふんわりジャンプで。はいはいはい。うん、フロートとかも一切使わないでふんわりジャンプして、ただ大パン重ねるみたいなことはやりますけど、それがミスって、なんか SA3 まで食らっちゃって負けてるとかっていうのがあったんで、まあ、そこら辺はちょっとあんまリスキーかなと思ったんで、ちょっと添削してるっていう感じです。なるほど。なので、まあ、そのリスクが少なくてプラスになりそうな行動をちょっとピックアップしたっていう感じですね。これがあとはフレーム周りとか数値化ができればよかったんですけど、もうちょっとリプレイ見れないんで、うん、ちょっとこんな感じで文言だけになっちゃったんですけれども、了解です。すいません、いや理解できました。はい、ということで参考になれば幸いです。ありがとうございます。はい、ではまたレポートあったら作ります。はい、すいません、はい、失礼します。